僕が성훈재先生に告白するとき使った医療器具は何でしょうか? 이 심장 소리 누굴 향해 뛰고 있는 거죠? 恋愛経験ゼロの天才外科医が年下男子に恋をした。ハジウォン、カン・ミンヒョク主演。ツンデレヒロインとピュアな癒し系男子。ハートが鼓動するときめき戦場ラブストーリー。この胸の高鳴りは恋ですか？病院船ずっと君のそばに。